桐山真希です。こんにちは。ものすごく久々になりましたが、YouTube、これからいろんなものを撮りましたけども、ワンコのこと一本でいきたいと思います。はい、じゃあココちゃんです。ココちゃんは宮古島の保護犬です。もともと野犬で姉妹で保健所に行ってたそうです。で宮古島のシェルターの、セーブ・ザ・アニマルズさんが保護してでうちに、今来てくれてます。ココちゃんです。ちょっとこんな感じでちょっと怖がったりまだしてますけど可愛いです。はい、ありがとうございました。いつもの定位置に戻ってきました。はい、ブーちゃん。ブーちゃんはこの子も元繁殖犬の保護犬なんですけどいっぱい赤ちゃんを産んだのでこんなおっぱいになってます。いっぱい頑張りましたね。はい、ではうちの長女ですね。小春姉さんです。小春姉さん、小春ちゃんは小春ちゃんです。小春ちゃんはペットのうちという保護ごめんなさい、里親さんを探すサイトから来ました。なんかいろんなところがそういう里親さん探したりとか、そういうなんかいろんなものが情報があったりするので私が感じたことを発信できたらなって思います。その譲渡犬とか保護犬とか、家族に迎え入れてなんかいろいろ私が感じたこととかあるのでそれをこちらを通して発信できたらいいなと思います。でなんかそういうのを知っていただいてなんかそんなのがあるんやと思っていただけたらいいなと思います。はい、ではまた第2回じゃないかこのワンコ1本でやっていきますっていうのをお知らせでした。また次をお楽しみに。バイバイ。ココちゃん終わったよ。